カバル坂は依然雨であった。兵器では圧倒的に優位を誇った政府軍を震え上がらせたのは勇猛果敢な殺軍の抜刀攻撃であった。政府軍もこれに対抗して警視庁巡査の中から腕に覚えの九死族を選んで一隊を組織する。これが警視庁抜刀隊であった。その象徴的な人物がここにいる。警視庁一等大警部元会津藩家老佐川官兵衛。鳥羽伏見の戦いでは新選組をして鬼官兵衛と言わしめた猛将である。佐川さん、何が書いてあったんですか。戊辰戦争で死んだ仲間の名前だよ。会津藩士3000人の名前が書いてある。そんなに。官軍だと思って命がけで戦っていたら会津藩はいつの間にか賊軍にされていた。これじゃ死んでいった連中が浮かばれん。ところが今度は薩摩が賊軍になった。くだらんこだわりと笑われるかもしれんが、俺はこの仲間たちを官軍にしてやりたいんだ。明日の戦闘にはこれを着てくよ。第五小隊長鎌田雄次郎じゃ。おはんは元会津藩家老佐川官兵衛。西郷殿に言ってやれ、勝てば官軍、負ければ賊軍、油断したすな陳めぐり、分かったか。バカもんか、何をしとじゃ。お死ぬ方に、お待ちせ。猛将佐川官兵衛、ここに眠る。